つい冷蔵庫に入れがちなバナナ、実はそれ逆効果なんだ。バナナは熱帯の果物だから低温に弱く、冷蔵庫に入れると黒ずんで甘さも栄養も落ちてしまう。じゃあ正しい保存法は、ポイントは常温吊るす。棒のまま吊るしておくと歪みにくくて甘さも長持ちする。さらに食べる直前に冷やせば冷たくて美味しい上に栄養もキープできる。バナナは冷やすのは最後の一工夫。これで美味しさと健康両方守れるんだ。